かなり鍋は熱くなってますから、でここに先ほどの合わせた割り下を入れてください。はい、割り下入れます。先ほど見た胸肉ともも肉をまるでなく、はい。で次に卵を入れていただきたいんですけど、100cc ほど入れてほしいんですよ。のむちのような感じで最初に真ん中に入れて、はい、少し外に出していくような感じで、そうですね、はい、とてもよろしい。ちょうどいい量になりますね。でここで、皆さんよくやりがちなことなんですけども、卵